い、皆さんこんにちは、渡辺玲奈です。今日は何の企画をやっていくと言いますと、最悪な日にチャミスルとマックをいただこうと思います。イエーイ。今日最悪な日なんです。ちょっとみんな説明してもいいかな。昨日ハロウィンパーティーがあって、今日ね美容院の予約が入ってたわけ。でもね、せっかくハロウィンだし、次の金曜日になっちゃうよりは今日の日曜日の動画で出した方がいいかなと思ってたら、いつも一緒に動画を撮ってる葵さんがね、じゃあ今回私が編集やるよって言ってくれたわけ。え、そんな素晴らしいことあると思って。でそもそも私に動画の編集のやり方を教えてくれたのは葵さんなのね。なので彼女の方が編集ずっと先輩なんですけど、私がさ、なんかこれは面白いだろうみたいなセリフの時に入れるさ、テロップあるじゃん。これの入れ方だけちょっと分かんないから、じゃあそこだけレイナが刺してよ、それ以外は全部私がやるからって言ってやってくれたわけ。久しぶりにね、編集に追われない日曜日だったわけ。もう最高と思ってさ、美容院でさ、あーもう本当に助かるな、こういう時に持つべきものは友達だなとか思いながらさ、美容院やってもらって、あーもう髪の毛も可愛いピンクになったしさ、あー本当になんて最高なんだろうさ、あとはテロップを差し込むだけと思ってさ、あの Wi-Fi があるとこに行かなくっちゃと思ってスターバックスに行ったわけ。出来上がった動画を送ってもらって、受け取るところまで私スタバでやったのね。でね、よし受け取れたと思ってパッてさ乗るじゃん電車に。そしたらさ、動画がないわけ。え？みたいな、ないの。でももう Wi-Fi ないとこ行っちゃったから、私普段 iPad で編集してるんだけど、この子あの Wi-Fi がないとダウンロードできないんですよ。それで、うわもう最悪、この電車乗ってる間に編集しようと思ったのにと思って、もうこれからね、もう今急いで送ってもらって、もうもちろんそのせいで8時も完全に過ぎちゃってるんだけど、もう最悪と思って、私はもう怒り散らかしたので、今日は編集をやるんだけど、マックとチャミスルで自分のご機嫌を取ろうと思いますっていう動画です。マックだけ紹介しちゃおう。多分この後食べながらやっちゃうから。はい、まずはチーズバーガー、照り焼きバーガー、シャカシャカチキン。私は辛いものが食べられないのでチーズ味です。はい、辛いものが食べられないのにわざわざココイチの10辛を食べているキチガイの動画を見たい方はこちらをご覧ください。最後はみんな大好きポテト。ちょっとね、もう帰り道に食べながら帰ってきちゃったから減ってるんだけど、全然うまい。それでは編集やっていきましょう。はい、というわけでやってまいりました、ハロウィンパーティー。はい、というわけで編集が終わりました。今ねちょっとアップロードしてる最中なんですけど、もう私にできることは何もないのでお酒飲んじゃいます。チャミスルじゃないんかい。お疲れ様です。元々すごい機械音痴なのね。エラーみたいなことが起こると結構パニクっちゃうわけ。機械得意な人ってさ、原因はこれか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 みたいな感じで、なんかこうしらみつぶしにできるじゃん。それがなくて、なんかもう何か起きちゃうとなんかダメージが大きいの、そのバグった時の。それはちょっと私自分の中でなんか自信がないっていうか、克服していきたいなっていうところではある。もうさ、動画編集しながらほとんど食べちゃったから、もうあと照り焼きバーガーとポテトちょっとしかないんですけど、めっちゃ染みてる。今日はその美容室にいる間、ちょっとこれ冷たいからチンしてくるね。ちょっと熱いんだけど、これ熱っ、やりすぎた。電子レンジの加減って一生よくわからなくない？結構ストックがないの、動画。毎回本当に下手したら前々日に撮って前日と当日で編集して出してるぐらいの日もあるぐらいストックがないの。で、まあ、もちろん企画と撮影はあのいつもの2人に手伝ってもらってるんだけど、編集はもう全部私一人でやってるから、まあ編集に終われみたいな、常に生活とともに編集があるみたいな感じになってきたんだけど、久しぶりにちょっと解放されてふうって感じ。機械がトラブったのが最悪だったけどね。熱い。いや、レタスがこんな熱いことある？実は超アナログ人間で、いつも四苦八苦手探りしながらやってます。まっ、ダイエット中に食うマックが一番うまいよな。おかげさまで
チャンネル登録者数が50人を超えたので YouTube ライブができるらしいんだけど、なんかまだスマホからできないみたいで、パソコン使ってやらなきゃいけないらしいの。でもちょっと私パソコン持ってなくて、実家に使っていいパソコンがあったんだけど、お父さんが一応使えるようにしてくれたみたいなので、うん、でも絶対土壇場でやらないで一回練習してねって言われてるので今度ね、YouTube ライブしたりしてもいいのかなと思ってるんだけど、どうなんだろうね。私が YouTube ライブしたら見てくれる人いるのかしら。いや本当にね、この人たちは一体この動画に対してどう思ってるんだろうみたいな、見てる人の気持ちが私には全くわからないわけよ。こんないつもさ、なんか堂々とさ、ドヤ顔でいろいろ言ってるけどさ、私全然そこは自信なくて、だから、みんなも楽しんでるって、もう今日はめっちゃ面白かったって思ったら、本当にグッドボタンとかコメントとかしていただけると、私の毎日の励みになります。なんかさ、あるじゃん。生きてるとさ、なんで私今日こんなうまくいかなかったみたいな日。今日それ。どんなにうまくいかなくても自分の機嫌は自分で取るしかないわけだから、もう強くなりたいよね。私の人生恵まれてたから、ついてることが多かったの。だから私ストレス耐性とか全然なくて、絶望してる暇ないので、元気がある日は言えるんだけど、なんか疲れてると本当にもう無理ってなっちゃう。強くなりたいね。ごめん、お酒入ってるから私今日すごい喋ってるけど、ごめんね。だってさ、明日来るんだよ。24時間自分の使いたい放題だよ、時間って。でせっかく明日があって明後日があって、こんなに未来があるのにね、のに全員最後は死ぬんだよ、人間。それをたまに忘れちゃうじゃん。いつかは終わってしまうから、時間には限りがあって自分が使える、その自分が使える時間を自分のために使わなくして、何に使うって言うんですか。思いの丈がゲップとなって出てきてしまった。ただ一つ忘れないでほしいのは、否認はしてください。やりたいことやろうって言うときにみんな忘れがちなのが否認だからね。そこをしっかりね、飲み終わった。ようやくチャミスル。私はチャミスルはスモモが好きです。でブスすぎない？酔っ払った。夜に一人で酒飲んでこんなに楽しくなれるのに、なんでわざわざ人があんなにいる渋谷に行くの？みんな気づいて、目を覚ませ。なんかさ、いつも思うんだけど、自分の自己紹介みたいなのしようかなってよぎることがあるのね、トークの中で。聞かれてないのにそんなにペラペラ自分のことを喋るって楽しいのって思っちゃうところがあって、だからなんか私の目標としてはやっぱりチャンネル登録者数が増えて、質問コーナーが開催できるぐらいになったら嬉しいなーって思ってるんだよ。そしてですね、ちょっと YouTube の方では一度も告知したことがなかったんですけれども、実は葵さんがやってくれてる私のインスタグラムがありまして、これ私インスタグラムが得意じゃないのね。私が好きなものを揃えてイエーイってやるのは好きなんだけど、なんかインスタグラムってさ、結構さ、いいねを稼がなきゃみたいなところない？みんなが好いてくれる私って何みたいな。知らんし。主にリールなんだけど、ちょっと気になる人がいたらそちらのインスタグラムを見てみてくださいまし。ツイッターは一応やってます。動画更新しましたっていうツイートだけしてるツイッターアカウントがあるので、皆さんよろしければそちらのフォローもよろしくお願いします。なんか動画上げるのが時間通りに間に合わないときはだいたいツイッターで報告してるので、最新情報が上がるかなと思います。
なんで YouTube で上げないのって今思った方いらっしゃるでしょ。あの YouTuber が上げてるみんなへのメッセージみたいなやつ、あれもね、チャンネル登録者数が伸びないとね、投稿できないんですよ。私今文章で伝える術がないのね。だからだいたい最新情報とかは Twitter に載せてるので、まあツイート頻度も低いのでフォローしといて別に損はないんじゃないでしょうか。今日はこんなもんでいいんじゃないか。もう酒がないからね。はい、というわけで今日も最後まで見てくださってありがとうございました。わたあめれいなでした。チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録よろしくお願いします。先ほど告知した Twitter と Instagram 概要欄にも貼っておきます。ぜひフォローお願いします。面白いと思った部分があったらグッドボタンお願いします。何か感想あればコメントお願いします。というわけで今日も最後まで見てくださってありがとうございました。わたあめれいなでした。バイバーイ。